マミオメモさやかです。今回はスクラップブックを作っていこうかなと思います。ここにね、そこそこ使いかけのねノートがあるんですよ。なんかね、数ページしか使ってないノートっていうのが結構ありまして、その使ってるページを切り取って、こちらのニアナのバインダーがあるんですけど、これに A4 のルーズリーフを使って切り取ったノートを貼っていってスクラップブックにしようかなと思いまして、で、それを切り取ったものがこちらになります。この黒いノートが完全にね、無地の真っ白なんですよ。で、これにね、結構絵を描いてることが多くって、基本的に絵の切り出しとかが多いですね。で、これのノートは真ん中で糸で製本されてるタイプだからさ、片側をページを破るともう片方のページが取れるっていうタイプなので、見えるかな、カッターで切ってページを抜き取りました。で、両面描いてるやつはこのパンチ、ニアナパンチで開けて、イラストの方はペタペタ貼っていこうかなと思います。で、これがその中身を完全に切り取って、何も書いてない方のページがもう2冊分とまではないけど結構あって、これはどうしようかなって悩み中です。よし、じゃあ作業開始。なんか完全に切り取った B5 のノートってA4 のファイルに入れるべきなのかすごい悩むんですけど、ニアナのバインダーが今手元に A4 しかなく、でもとりあえずね、ニアナ開けとけば移し替えることはできるから一緒。天才かもしれん。あんまりね、捨てるには惜しい思い出なんだけど、見たいわけではないっていうものだったんですよ。それをね、抜き取ったノートの端っこの厚紙があるじゃないですか。それをこの端の方でパンチして、で、袋閉じみたいにしてみました。これだったらこのファイルを開けた時にパッと目に入らないけど残ってる。よし、じゃあ昔のイラストたちをスクラップしてこう。この英語が欲しかったのに間違えて A4 を買ってしまったルーズリーフを活用していくよ。前まではね、なんだっけな、なんかスケッチブックみたいなのに貼ってたんだよね。それどこ行ったかな。 A4 でかっ、紙めっちゃいいなこれ。よし、できた。とりあえずこれだけのノートが新品に、新品ではないんですけど半新品みたいになりました。 B5 のノートはもう使わない可能性の方が高いので、今私がよく使ってるのが A6 ノートなんですよね。だからまたこのフリーノートを作るときに切って切るっていうのをしようかな。 B5 ノート使うとき来るかな、来ない気がするな。だから多分来ない気がするな。おい、無事にできましたよ。で、天才的なこの発想のは、まあ袋閉じのまんまにして、で、なんかよくわかんないレシピからですね、イラスト編になっております。なんかね、ちゃんとスクラップのデコしようかなって思ってたんですけど、作業用に見てた動画見てたら、なんかだんだんめんどくさくなってきたんでそう、なんかもういいやってなっちゃったんで、シャボン玉、こういうね、シャボン玉のシールを貼っただけで満足してしまいました。そんな感じですね。あんまりいっぱいなかったここがちょっと B5 なんで、でも新しく買うのもなって感じなんですよね。いっぱいになってるわけじゃないんで。ここですね。この上側の棚に入れてたんですよ。ここ。今からここを整頓していきます。途中経過広告なんだけどさ、この IKEA で買った、こういうタイプの
入れ物をね使おうと思って買ったんですよ。で普通は多分こうやって使うと思うんですよ。でこうやるんでしょうけど入らないのは分かって買ってたんですよ。でこう横にして入れて使おうと思ってたんですね。でいざ B5 のノートをさ入れようと思ったらさ縦に入らなかったんですよ。2ミリぐらい入ってなくって、でかといって横にして入れるとさ上の隙間がさもったいないじゃないですか。だから元々の入れ方であるこう入れるために上をね切っちゃおうかなと思います。そこそこね厚い厚紙なんですけど、まあカッターで頑張れば切れるかな。せっかくこんなにね綺麗に作られてるんですけどね、ちょっと私の都合で切らさせていただきます。よっしゃ、すごく悲しい感じになってる。わかる？こんなに綺麗なのに段ボールが見えてる。悲しい私は悲しいよ、うん、なんか悪くない気がしません？悪くない悪くない、よかった。このノートを縦に入れれるでしょ。ででん、こうなりました。下は全然いじってないんですけど、この IKEA の箱ですね、上を切ってちゃんとこんな感じになってすごい整頓してる感がありますね。左側はね B4 サイズとかなんですよ。積み上げるしか能がない感じになってます。でね、ゆとりある収納にしたおかげで今まできちっと入ってたものが入らなくなっちゃったんですよね。まあこの下を含めてまた新しく買った IKEA の箱、収納箱系でなんとか整理していきたいなと思います。はい、 IKEA で追加で購入したのでやっていくよ。いや、設定資料集とかなんだけどさ、こういうのを一列に本棚に並べたらかっこいいだろうね。なんかそれ生涯の目標かもしんない。なんか本棚に飾ったらさ、いつでもさこう手に取って見られるじゃん。そんな家でいたかったな。今いろんなところにあるんですよね。ちょっと今回は全部こう家にあるやつ全部まとめるの無理なんでそこの棚にあったやつだけを収納していこうと思います。人取りとかさ、自分が目当てのものだけをスクラップしてたりもしたいな。ファミ通って結構分厚いよね。ほい、できました。よいしょ、このマガジンボックスを4つ使いました。奥に3列並んでます。で、これもね、ここに入れたかったんですけど微妙に入らなかったんですよね。で、その隙間に今まで置く位置を決めてなかったゼノブレイド2とゼノブレイドディフィニティブエディションの特典の箱を入れて、アンルシアの一番くじのフィギュアを置いといて、これね、この中に Wii リモコンとか、あと、なんだろうね、プレステ2のコントローラーとか、そういうね、ゲームの周辺機器が入ってるんですよ。これを変えようかなと思ってたはずなんですよね。どうしようかな。ちなみにこれがクロノトリガーだっけな、のオーケストラバージョンと、これ、ミーヤオートマタのオーケストラバージョンの箱ですね。こういうのもさ、一回 CD 取り込んだら、そのままデータで聴いちゃうからね、パッケージこういう域になるけど、でも持っとったら幸せだもんねっていう感じよね。わかるかな、このオタク心。一番どうしようかんこれなんですけど、ゼルダ無双の箱。これみんなどうしてんのかな。一応ね、中身ね、何も入ってないんですよね。バラすにしても、大きい。いや、下手にさ、実家暮らしでさ、家が大きいからさ、いろんなところにね、置いちゃうんだよね。わー、もうなんとかなってしまったよー。なんとかなってしまったよー。ここに置いてしまったよー。気力を振り絞って、ここにあった箱ですね。ゲームの周辺機器とかコードとかが入ってるやつを白い箱に頑張って入れ直しております。懐かしい、このこれはゼルダの伝説スカイウォードソードの時についてたゴールドのやつなんですけど、なんだっけ、任天堂
の会員のポイントを貯めると手に入る系のゴールドのやつ懐かしい。今ではそういうの出してないもんね。っていうのを収納してます。無我夢中でやってたら完成まで来てしまいました。左上から、これね、ベイヨンの紙とかいろいろあるんですけど、ちょっとこれは手つかずな感じです。で、ここに、なんだっけこれ、ノートか、ノート類があって、この後ろもノート類ですね。とかで、この奥がさっき見せた白い箱が横に並んでて、すごい、すごいみっちりになった。一番左が設定資料集だね。この下ですね。この下が、この透明ケース。これもね、以前、片付け Vlog 出しましたけど、これもね、全部終わってまして。で、この左側は衣服とかなんですけど、これで、一旦、ここの棚、終了したいと思います。定期的にね、ここの棚はね、なんか整理してたりするんですけど、久しぶりにこんなにがっつりやった気がします。 Vlog のおかげです。見てくださってありがとうございました。それではね、次からはまた別のところの Vlog を出すと思いますが、よろしくお願いいたします。それではここまで見てくださってありがとうございました。またねー。ピースピース。